上か。水影様と長十郎はここに。私は断層を追います。まだ階段の決着はついていませんので。わかったわ。でも深追いはやめなさい。はっ。では暁の賊はお任せします。わしは腰に来る。他の皆で好きにやってくれ。それがいいだね。カリン来い。水影様の決定限界、養豚の術。四代目水影をおもちゃにし、霧隠れを蹂躙した暁。よく見るとやっぱりいい男ね、内派の一族って。邪魔をするな。いい男なのにもったいないわ。せめてとろけるようなキスをしてあげる。キス？てめえ何者だこの野郎。色目使ってんなよババアのくせに。水影様やる気だ。僕が水影様をお守りしなきゃ。でもこの人、ザブザさんをやった人、こんな僕に本当に。いや、できる。僕なら頑張れる。ことにしておこう。土影様、参戦しないなら頭を下げておいてくださいね。うん。またそれか。何が頭を下げてる気だ。長十郎。はい。ダメカレイ解放。体中の細胞が痛む。これがスサノオのリスクか。長時間使い続けるとこうなるとはな。まだ完全体にすらできていないのにこの痛み、命はどれほどの。これで二人っきりね。こいつ殺されたのか。チャクラの流れが止まってたからおかしいと思ってたけど。あなたの横、その壁はさっきの攻撃の時に蓋をしておいたの。これでここは完全な密室。逃げ道はないわ。私は火、水、土の三つの性質を使う。だから決定限界も二つ持ってる。フットン、コームの術。サスケは？あの壁の向こうか。溶けている。
サスケのチャクラが弱まってる。だいたい無理しすぎなんだよ。どうやら下で随分大影殿に絞られたようね。悪いけど、あなたを助ける気はないの。このままいい男が溶けて崩れていくのは、いつ見ても心が痛むけど、死んでもらう。今度は三の霧か。なんだに。このチャクラ、これはさっきの暁。これはあの男の奉仕の術に気がつかなかったとは。五影も意外と間抜けな連中だ。これ私のチャクラ吸い取って成長しているのか。いつの間に。大影にやられる前に仕掛けておいた次元式の術じゃな。こんな、酸が皆のところへ漏れる。濃度を変えないと。手こずってるようじゃぜ。赤土、わしらもそろそろ参戦するか。わい。の術。こんなガキがデイダラをの。お前に恨みはないが、忍びの皆が死を望んどる。じゃあの、陣頓天界剥離の術。サスケ！サスケのチャクラがない。そんな。そりゃそうじゃ。体ごと分子に近いレベルでバラバラにしたんじゃぜ。次はお前じゃ。こいつ。サスケは、サスケはどうだ。勘九郎。ああ、ありがとうございます。かたじけない。土影、サスケはどこだ。わしが塵にした。なんだと。それはわしの役目だった。何を勝手に。そのチャンスまだ残っている。そうわめくな、内閣。俺の名は内葉マダラ。サスケ。
お前たちにある説明をする。それを理解してもらった上で聞きたいことがある。なんだ。俺の目的、月の目計画について。